認します。この部分のグリスが切れて、イオンが発生。ファイバースコープを準備します。カバーを外します。ファイバースコープにて確認します。レリーズフォーク支点部分が見えます。グリスが劣化しています。潤滑剤だと蒸発するとすぐ再発します。グリスを塗布します。中指が届いたので中指にて塗布。グリス塗布を確認します。グリスは清掃します。カバーを戻します。動かしてグリスをなじませます。